レモンは電子レンジで激変。レモンを絞っても、あまり果汁が出ない。そんな時は電子レンジ。皮ごとレモンを10秒ほどチンすると、果汁が 1.5 倍くらい出るんです。しかも香りもアップして、爽やかさ倍増。サラダや唐揚げにかける前に、ぜひ試してみて。1手間で料理がワンランクアップする裏技です。いいね&チャンネル登録よろしくお願いします。